遅いじゃないか。ハイデンベルシオ、提督の使いだな。強く娘を怒ってよこそうと私は重要か。確保した。行くぞ、グレブ。いや、命令する立場か、偉いね。おい、待て待て待て、下がれ。これは私と行く。他の役立たずはここに残る。行くよ。コマンダー、ランディングベイ2に船が。そこなら安全だ。行け、早く行け。おいおいおい、何をしてる。ダメだダメだ、アスク、ダメだ。これは任務ではない。落ち着け。大丈夫、脱出できるから言って。ダメだダメだダメだ、貴様。私が指揮官だ、下がって。アイデン、命令違反だ。救出するのはグレブ5民間1人だけ。そうだろう。状況が変わったんだ。周りを見てみろよ。これがお前の信じた帝国だっていうのか。出る、そこまでにしろ。口を閉じろ。帝国の務めは、シンダー作戦のような惨事から市民を守ることだ。帝国は生まれ変わった。これが新しい帝国だって。俺は関わりたくない。このままコマンダーの命令に従う。これが命令なのか、他の命令なのか。反逆罪だぞ。本気なんだな。ええ、命令を受けてる。武器を下ろして。その反抗心があんたを滅ぼす。ベルシオ提督、コマンダーベルシオとエージェントミーコが任務を放棄、反逆を犯しました。すみません。分かった、グレブを連れてこい。それが任務だ。裏切り者は任せろ。広場の向こうに抜けられる道がある。そこを目指す。もちろんです。発砲は控えて、見つかれば厄介に。隠れないと見つかる。運転だ。ドロイド、私にシールドを。ドロイド、ハクション。コールスに戻り、帝国中に抜け出すしか方法はない。聞いたでしょ、飛べば撃ち落とされる。なら、対空砲群を破壊しないと。嫌な気分だ。だが仕方ない。出る、ここで死ぬことはできない。行きましょう。よし、そこの道だ。気を強く持て、出る。我々には市民とコルースの運命がかかっている。帝国の通信に繋がらない。コルースの人の無事もわからない。何か考えよう。できれば避けたかったな。処刑を宣告された身だ。身を守らなければ死ぬ。そうですね。この先の対空システムを破壊しよう。
何かを撃ってる。脱出戦だ。逃げたいのは我々だけではなさそうだ。よし、こっちだ。見つからないように進む。合図を待て。ハックだ。トルーパーだらけです。ウォーカーが付近に部隊を下ろしている。見つかるな。 AT-AT を盗み出す。そうだ、パラボラレーダーを破壊すればここの全対空が無力化できる。Thank you.
壊すれば全タレットを無力化できる。やってください。俺がコルスまで連れて行きます。ベルシオ提督、エージェントハスクです。任務を完了しました。感謝するぞ、コマンダーハスク。
毒にはならなかった。残ってくれたクルーがいる。彼らは避難民の保護を手伝ってくれた。様子は？怯えて混乱も、でも生きてる。次に何が待ってるのか警告を伝えないと。誰に？反乱軍？口を開く間もなくサンスポートプリズンに放り込まれる。だからあなたはコルーズでどこかに離れて、俺がタイファイターで救難信号を出して反乱軍が気づくのを待つ。私があなたをここに放り出していくとでも？出る。私たちはインフェルノ隊よ。忘れないで。こちら帝国軍戦闘艦コルースのアイデン・ベルシオ。私たちは反乱同盟軍が投降したい。応答を願う。将軍に連絡だ。急げ。罠だと思ったが、迎え入れたのか？お前なら喜びそうだったからな。俺の勘は当てにならないとも言ってたがな。そうだな。どうも、私がランド・カルリジアンだ。君が帝国からの離反者だな。話は聞いている。将軍、知っていることは全て話しました。歩こう。どういうこと？これはダメだ。シュリブは君を帝国のスパイだと思ってる。どう思う？君は恐れている。そして逃げ出してきた。さて、君らのおかげでシンダー作戦の情報が手に入った。そのお礼に2機の戦闘機をプレゼントしよう。は？解放するのか？そう、安全な場所で新しい人生を見つけられる。ただし監視は絶やさない。そこまで暇じゃない。シンダー作戦がナブーを標的にしたとの情報あり。なら止めないと。十分に可能だ。甘すぎます。帝国は変化しています。戦術も含めて。それなら手伝う気はないか。ナブーを救うんだ。反乱軍に加わるつもりはありません。誰も誘っちゃいない。一度限りの契約だ。立ち去ってもいいし、手を貸してくれてもいい。信頼して背中を預けられると？心配か。私は人はやり直せると信じている。こっちだ。君たちの船を見せよう。X ウィングの飛ばし方も知りません。特殊部隊なら余裕かと。他に策が？さて、どうするかな。破壊すればその分シードを早く作れます。了解しました。
デンジャー5、デンジャー6、狙うのはタイファイターってことを忘れるな。了解した。注意しろ。合流する、デンジャーリーダー。ジュリム、ついていく。よし、帝国軍に誰の相手をしてるか思い知らせてやれ。なかなかやるな。他に向かうか。死んだ作戦を止めてここを終わりにする。よし、もう一機だ。いい腕だ、ベルシオ。聞こえた、重大リーダThank you.
頼む。戦機下がるんだ。スターデストロイヤーがやられてるように見えるが、通常の帝国軍なら撤退を開始してる。でも今はシードを目指してる。都市が攻撃される。これで全員ですね。誰か機械に詳しい方は。俺だ。では私と。シードには防衛システムが帝国軍への対抗策に使えます。ただし嵐で中継機がやられていて、修理しなければシステムは使えません。分かれて機械を直す。完了後宮殿で合流を。はい。了解。一体何の人？帝国軍を止めるための策です。あなたの名前は？デルミ。デルミ、このセクターに帝国軍の増援が迫っています。止めるには各中継機を再起動してください。わかりました。敵の排除を。ここを守らなければ。お任せください。了解です。ドルーパーを攻撃するぞ。守りは私が。了解。ヤドルですが、帝国軍がさらにやってくる。こちらで中継機の復帰を完了。俺がやった。彼女がぶっ放してる間にな。次の中継機に向かいます。連絡はまた。敵を近づけるな。
いですね。次に行きましょう。じゃあ中継機が市街全域にパワーを。そうです。グリッドを回復させなければシードで帝国軍は止められません。敵のウォーカー、ここに爆撃機が必要です。了解殿下、隠れてください。食い止めて時間をイオンパルスが届けば安全になります。了解しました。よし、いい感じだ。イオンパルスを放って宮殿の外の全ての脅威を停止させます。
こちらの部分に被害は。宮殿内なら安全です。帝国軍は宮殿を目指してます。できるだけ持ちこたえてください。上がらせないで、門にも近づけないように撃ち続けてください。もう少しで準備できる。助かります。隠れる場所がなくなりつつありました。デル、今すぐにお願いします。私はいつでも行けます。効果が多すぎる。起爆シークエンス開始。宮殿の中に入る。勝ったみたいだな。ああ、どうも殿下。お見事でした。さすがインフェルノ隊というところですね。カルリジアン将軍に聞いたんですね。同盟軍もかなり損害を被りました。はい、そうです。言い訳はしません。戦いを見ましたが、ただ帝国から逃げたわけではない。何か意味があるはず。私たちは命がけで戦ってきました。そして今になって気づいたんです。誤った側についていたことを。まだ戦争は続くでしょう。戦わせてください。一緒に。あなた方が人々に希望をもたらします。希望は勝利をもたらすのです。新共和国へようこそ。ありがとうございます。